はい、タヒディル。こんにちは。今日からチベット語のアムド版、アムドの言葉の講習を始まりたいと思います。日本語できる世界のどこにいらっしゃる方でもですね、勉強できますので、学びたい方はぜひ学んでくださいませ。まずですね、チベット語は3つの方言、があります。それはですね、アムドの言葉、カムの言葉と、ウィツァンの言葉ですね、3つのこの言葉の方言があります。文字はですね、全く同じです。文字は全く同じでございます。方言ありまして、学校ですね、小さいから、チベット語の学校行ってない方はですね、例えば、アムドの人は、ウィストンの人とは、会って、話すると、わからない部分もたくさんあります。例えばですね、中国語の広東語と、上海語とかの北京語、山東語とか、四川語とかの発音、というか、方言と同じですね。で、チベット語も方言ありまして、それはそれぞれ3つの方言ありまして、その3つの方言あるのを、言葉あるのを理解してくださいませ。チベット語を講習する上でですね、勉強する上で、教えて差し上げる上で、歴史のことをですね、話す必要ある時はあると思いますので、政治的なことですね、政治的なことを一切話したくないので、了承くださいませ。はい、チベット語、講習始まりたいのは、初級の、アムド版ですね。チベット語というのは、OK ですね。チベット language、アムド系、ですね。アムドの言葉ですね。チベット語ですが、それぞれ3つの言葉ありますが、文字ですね、読み上げるときも、3つの方言、それぞれの3つの方言で、読み上げて、ちょっと発音的にですね、違うときは結構ありますので、それも了承ください。はい、チベット語の由来ですね。由来と、歴史的に話すると、オチゲイクションですね。来歴について話すると、チベット語の文字ですね。33代の国王陛下、孫権元部の時ですね。孫権元部の時、その国王陛下が、我が国は、こんなに盛んでいて、こんなに強い国であるから、統一した文字ないのは非常に、大変残念なことでございます。ということで、その時文部大臣のトミー・サンブラーですね、トミー・サンブラーさんに、トム・サンブラーさん、あなたですね、インドの方を留学して、チベットが国の、統一した、文字を作ってきなさいという指示を出したんですね。それでトミー・センブラーさんがかしこまりました。従いいたしますということで、インドの方を留学しまして、チベット語の、文字のですね、統一した文字を作ったんですよ。で、たくさんの人がですね、
チベットの33代国王陛下尊禅元文の時ですね、その前はチベット語はないですかというふうに思っている方も、いらっしゃると思いますので、全然、あります。チベット語はあります。言葉ありますし、文字もあります。けれども、統一したですね、文字はなくて、それで国王様、大変、悩んで、トム・サンプリャーさんがインドの方を留学させたんですね。はい、トム・センブリアですが、チベット語の文字作った方ですね。我々チベット人としては大変感謝をしないといけない人物であります。はい、チベット語ですが、聖母ですね、子音母ですが30個あります。30個。この30個ですが、聖シ聖地というんですね。聖シ聖地というんですね。簡単に読み上げますと、が、か、が、が、じゃ、ちゃ、じゃ、にゃ、だ、た、だ、な、ば、ぱ、わ、ま、ざ、さ、ざ、わ、しゃ、さ、あ、や、ら、ら、は、さ、は、あ、この30個ですね。9日と9日、発音は同じですけど、意味は全然違いますので、それは、次の、講習の時、教えて差し上げたいと思います。こちらのじゃあとこちらのじゃあも発音は同じです。意味は違いますので、了承くださいませ。こちらのたとこちらのたも同じですね、発音は。あとですね、少し、同じのは、こちらのザとこちらザ。ちょっと、聞くと発音は同じだなというふうに思う方もいると思いますので、はっきり聞くと、これ全然違いますね。こちらですが、ザ。こちらはザ。こちらはザですね。あと、こちらのシャーとこちらのハも発音同じだねという方もいらっしゃるので、全然違います。それも、了承ください。シャー、サ、ア、ヤですね。あと、こちらのサとこちらのサも全く発音も、同じではないし、意味も違います。こちらですと、さあですね。さあ。こちらはさあですね。うん。それぞれの意味もあります。一文字で意味、ありますので、それも次の講習に教えていただきたいと、差し上げたいと思います。はい、これでですね、はっきり、ゆっくり、読み上げて差し上げたいと思います。が、が、か、か、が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 、じゃ、じゃ、ちゃ、ちゃ、じゃ、じゃ、にゃ、にゃ、だ、だ、た、た、
た、た、な、な、ぱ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 、わ、わ、ま、ま、ざ、ざ、さ、さ、ざ、ざ、わ、わ、しゃ、しゃ、さ、さ、あ、あ、や、や、ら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 、は、は、さ、さ、は、は、あ、あ。はい、チベット語も、成長ですね。トン、4つありまして、それはアヤンジ、と、言うんですね。アヤンというのは、この性ですね。ジは4つの意味ですね。ヤンは成長で、ジは4つの意味です。アヤン、ジ、あります。成長は4つありますという意味ですね。と、読み上げます。哥哥、哥哥、相吃、相吃。人物、人物、なる、なる。と、ここに丸ありますね。全然意味はないですので、これは勉強しなくてもいいですね。丸の方は全然気にしなくてもいいです。この丸。と、もう一回、読み上げます。哥哥、哥哥、相吃、相吃。人位、人位。なる、なる。はい、それではですね、こちらで、すごくチベット語では有名な学者が作ったの格言ですね。格言のうちですね、一つの言葉、こちらに、貼り付けしてですね、皆さんに、説明させていただきたいなと思っております。写真を見てもわかる、ご存知だと思いますが、年上の方ですね、しっかりチベット語の文字を書いて、今勉強している写真ですね。こちらの言葉ですが、アルパナンプルチオンサCinder keeper 마cer장 지와 심mer 좋아이 놀라랑니 렘반자 これの意味は何でしょうというと、ルパンのブルチャンレというのは、学習は、朝死ぬことになっても、勉強はしなければいけませんということですね。Cinder keeper 마cer장というのは、今生きているうちでですね、学者にならなくても、지は심을 졸와이というのは、来世ですね、転生して来世に預かる、当時に預かるという意味ですね。ノルラーランに連番らしい。それはなんでしょうというと、自分のものを、自分の宝ですね、来世に預かっていると同じですという意味ですね。ここで表す意味はですね、勉強というのは、すごく大事です。それはですね、今生きているうちのためにもなるし、転生ですね、転生のためにもなりますという意味ですね。
はい、今回はですね、この辺で終わりたいと思います。次、をお会いしましょう。これでですね、先ほど30個の文字と、あと成長、4つの成長ですね、しっかり勉強するようにしてくださいませ。次はですね、あと、更新するのはですね、少し時間はかかるとは思いますけど、次の講習までですね、30個の文字と、4つの成長トーンですね、できるように、してくださいませ。はい、それでは次、ですね、お会いしましょう。